それはナーギャ。おや、そこ忘れたという。ランス、落ち着け。黙れ。邪魔などしない。ナーギャ。かの者の剣となれ。私の役目は王子を守る。ここが正念場ですな。これ以上好きにやらせはし。さーて、ああ、思い出しましたよ、ランス。貴様、ランス、もはや1秒たりとも貴様に息をさせておけ。ランス様追います。
急げ。全員で援護するんだ。ムザムザランス様を討ち取らせはしません。他の者に力を。かの者に力を。通してもらう。なんとしても突破する。そんなところにいていいのですか？増援か。このままでは囲まれてしまいます。させん。周囲の魔物を突破するんだ。来光の矢、突きうがて。
狂い。我が命に従いその姿を現せ。